夏はせっかくのメイクが汗や皮脂でドロドロに崩れたり、サラサラに仕上げたはずのお肌がテカリに悩まされた上にマスカラが落ちてパンダ目になったことはありませんか？夏でもせっかく仕上げたメイクを長持ちさせたいですよね。そこで今回はメイク崩れをきれいにお直しする簡単テクニックをご紹介します。ベースメイクのお直しテクニック。お肌のベタつきにはベビーパウダーをオン。汗や皮脂でファンデーションが崩れた部分はムラになってデコボコになることも。上からそのままお直しパウダーを重ねてしまうとますますムラが目立ちます。まずはティッシュでベタついた部分を優しく押さえ、デコボコをならしてからお直し用パウダーを重ねます。おすすめは赤ちゃんにも使えるベビーパウダー並みのサラサラパウダー。粒子の細かいパウダーをふわっと重ねると毛穴も目立たなくなります。ミスト化粧水でファンデーションのよれを防止。汗や皮脂でファンデーションが崩れた時は上からミスト化粧水をふわっとまんべんなくかけます。よれたファンデーションをお肌に密着させられます。最近ではメイク崩れを防止するミスト化粧水や涼感がある夏向きミスト化粧水もあります。自分に合ったお気に入りを見つけておくといいですよ。コンシーラーでファンデーションのよれを解消。汗でファンデーションがよれてしまいやすい季節ですが、お直し用のファンデーションを持ち歩くのは大変です。そんな時はリキッドタイプのコンシーラーを使いよれを解消させましょう。余分な皮脂はティッシュでオフし、よれた部分にコンシーラーをなじませます。柔らかいテクスチャーのコンシーラーを選ぶとより自然に肌に溶け込みます。気になる部分に少しのせ、指の腹で丁寧にぼかしてよれを解消しましょう。目元のお直しテクニック。パンダ目用にクレンジング綿棒を常備。マスカラがにじんで目の下が黒くパンダ目になったことはありませんか？こうなってしまった時、無理やりファンデーションやコンシーラーを重ねてごまかすとかえって目の下が暗く見えて逆効果になってしまいます。パンダ目を解消するためにクレンジング剤が含まれている綿棒を常備しておくととても便利。潔くにじんだ部分を一度オフし、パウダーをふわっと重ねましょう。落ちかけのアイシャドウは新たなグラデを楽しもう。汗でアイシャドウの色味がムラっぽくなった時はムラの部分を一度指の腹で鳴らし、似た色ののアイシャドウを重ねます。朝仕上げた時のグラデーションを再現することは難しいので、メイク直しのタイミングで違うカラーを投入してニュアンスの変化を楽しみましょう。消えてしまった眉毛はペンシルで復活させる。夏場はおでこの汗が原因で眉毛が消えてしまうことも少なくないですよね。もし眉毛が消えた時はペンシルタイプのアイブロウで復活させてみましょう。自然に仕上げるためには消えてしまった部分だけを補足していくことです。ペンシルタイプのアイブロウなら発色も柔らかく仕上がりも自然なのでナチュラルな眉毛に戻せます。細めのアイブロウペンシルを使い一本一本毛を描き足すイメージでお直ししてみてください。 T ゾーンのお直しテクニック。 T ゾーン向けのリセットコスメが優秀。夏場になるとコスメエリアに T ゾーン向きのテカリ対策コスメが目立ちますね。夏の定番になりつつあるテカリ対策用のコスメは夏場のメイク直しに重宝します。テカリの気になる部分をティッシュでオフしてから皮脂を吸着してくれる効果のある下地を重ねれば簡単にさらっとした仕上がりがよみがえります。上手に直してメイク崩れ知らずの夏を過ごそう。
イベントの多い夏、せっかく思い出の写真をたくさんこのせるチャンスなのに、メイクが崩れたドロドロ状態で写真を撮るのは切ないもの。ここで紹介したメイク直しのテクニックを習得し、夏でもメイク崩れ知らずの美人になりましょう。